今回の深掘り旅は、東海道53次の宿場巡りシリーズ。日本橋から10番目の宿場、箱根宿を深掘り解説。解説役は、僕、やっち。僕、スクッチは聞き役です。それでは、旅ロボの深掘り旅スタート。旅ロボの、深掘り旅。やってきたのは、神奈川県足柄下郡箱根町にある、箱根関所跡バス停。東海道53次の10番目の宿場、箱根宿巡りはここからスタート。日本橋から京都方面に向かうと、神奈川県最後の宿場になるのが箱根宿。一つ前の小田原宿からだと、板橋見附バス停から箱根登山バスか、伊豆箱根バスに乗って約50分。バスの始発は小田原駅だから、小田原駅からバスに乗ってもいいかもしれない。箱根宿があったのは、神奈川県足柄下郡箱根町。赤丸のあたりに箱根宿があった。箱根宿は関所で有名だけど、宿場の出入り口がどうなってたかの情報はあまりなかった。事前に調べたところ、関所の京都側に箱根宿があったらしいことが分かった。宿場の江戸川、日本橋側の出入り口、江戸方見附はなくて、関所がその役割をしてた雰囲気。このシリーズでは、宿場を江戸川、日本橋側から、京都側に向かって見てくから、関所の江戸川、日本橋側に向かう。箱根関所跡バス停から、バスで来た道を戻る方向に進む。ここで、東海道53次の宿場巡りのルールを紹介。日本橋から京都方面に向かいながら、宿場を巡る。見附、本陣、脇本陣、問屋場、考察場は見る。宿場間は公共交通機関を使って、そのルートがわかるような動画にする。ルールの詳しい説明は品川宿の動画にあるので、概要欄のリンクから見てください。事前に調べたはずだけど、こっちで大丈夫か心配。箱根関所の案内看板が出てきた。こっちで大丈夫だったみたい。でも、関所には行かないで、少し先の旧東海道に行ってみる。この先で、ショックなことがあったから、10倍速のノーカットでお届けします。これはバス停ですよね？ここは、恩賜公園前バス停。箱根宿を江戸川、日本橋側から見ていくなら、この恩賜公園前が最寄りのバス停だったみたい。箱根関所跡に行くなら箱根関所跡バス停、関所を無視して箱根宿を巡るなら箱根関所跡バス停、江戸川、日本橋側から関所を通るなら、恩賜公園前バス停、そして、旧東海道を見たいなら、恩賜公園前バス停。これから行く旧東海道には、杉並木が残ってる。調べたら、旧街道杉並木って名前が出てきた。現在の道から右にそれてるのが旧東海道。ここの石碑には、旧東海道箱根杉並木って書いてある。この杉並木は、元箱根から恩賜箱根公園までの約500メートル続いてるらしい。バス停だと、元箱根港バス停付近から、恩賜公園前バス停付近までみたい。地図の青い線が旧街道杉並木で、赤丸のあたりが現在地。赤枠で囲ったところに書いてある箱根旧街道は、旧東海道のこと。この杉並木は、元和4年、1618年、幕命によって、川越城主の松平正綱が植林したと伝えられてるらしい。樹齢400年近い杉が400本以上あるとのこと。昭和61年、1986年から、杉並木の保護対策を行ってるみたい。滝蓮太郎の箱根八里には、昼なお暗き杉の並木って歌詞がある。当時はそのくらい暗い道だったみたいだけど、今は伐採されてしまったものもあるとのこと。明治37年、1904年、湯本から芦ノ湖畔への振動を作るとき、不足した工事費に充てるために、並木を伐採、売却したらしい。伐採されたのは、松と杉を合わせて1000本以上。そんな旧街道杉並木、旧東海道は、この先、道路を渡って、駐車場方面に続いてた。旧東海道は、そのまま左の方に行って、その先に箱根の関所があった。勝手に駐車場を通るのは良くないと思うから、別の道を通って、旧東海道に戻ろうと思う。さっき来た道を戻って、横断歩道を渡る。案内看板の矢印に従って、箱根の関所を目指す。旧東海道は、この駐車場を通ってた。
駐車場と反対方向が、箱根関所に向かう旧東海道。ここには、箱根関所周辺散策図がある。これがすごく重要。箱根関所は復元されてるけど、他の宿場に比べて、宿場関係の情報は極端に少ない。でも、この散策図には、本陣跡、脇本陣跡、問屋場跡、考察場跡がある。それぞれの場所はわかってるみたいだけど、Google 先生に聞いて出てくるのは、この散策図の写真。正確には、関所を越えた先にある同じ散策図。詳しい場所を写真付きで紹介してるサイトもあるけど、公的な情報としては、見つけることができなかった。箱根町的には、関所があれば宿場は無視しても問題ないって判断なのかもしれない。空襲で焼けてしまった平塚宿とは、大違いですね。追加で宿場を盛り上げたら、交通網的にパンクしちゃう気もするけどね。事前に調べた宿場の範囲と、この解説にある宿場の範囲が違ってた。この解説によると、箱根宿は、関所の江戸川、日本橋側にも広がってたみたい。箱根宿は、関所の京都側の新町、小田原町、三島町、足川町と、江戸川、日本橋側の荒谷町で構成されてたとのこと。宿場の江戸川、日本橋側の出入り口、江戸方見附の場所はわからなかった。荒谷町が平塚宿で出てきた家宿だったら、江戸方見附の外側にあった可能性もある。家宿とは、宿の負担を軽減するために、周辺の村を宿駅に加えたものらしい。宿駅は宿場のこと。確か、平塚宿の家宿、平塚新宿は、江戸方見附の外側にあったらしいことを言ってましたよね。江戸方見附跡の場所と、平塚新宿があったと思われる場所からの推測だけどね。ただ、箱根宿でどうなってたかは完全に不明。何か知ってたら、コメントで教えてください。箱根旧街道の杉並木は、昭和35年、1960年に、国史跡に指定されたとのこと。ここの解説にそう書いてあるから、ここも国史跡なんだと思う。他にも箱根旧街道の石畳がある区間とかが、国史跡に指定されてるみたい。そして、この先に見えてきたのが、箱根関所跡。最初に行くのは、箱根関所跡。江戸方見附も兼ねてたのかは不明。青い線が旧東海道。関所が江戸方見附を兼ねてたら、赤い点と赤い点の間が箱根宿だったことになる。江戸方見附は、宿場の江戸川、日本橋側の出入り口のこと。見附から見附の間が宿場だったけど、箱根宿は関所もあったから、どうなってたのかがわからない。さっきの箱根関所周辺散策図によると、今いる荒谷町だったところも、箱根宿だった。だから、荒谷町の江戸川、日本橋側に江戸方見附があった可能性もある。調べたけど、江戸方見附についての情報を見つけることはできなかった。どちらにしても、このシリーズで見る場所は、関所を越えた先にあるから、このまま進もうと思う。この門は、江戸口御門。江戸口御門は高麗門という形式の門で、その高さは 6.1 メートルあった。高麗門は、2本の鏡柱の上に、歌舞伎っていう柱をつないで、切妻屋根をかけた門らしい。現存する高麗門としては、江戸城の外桜田門があるとのこと。江戸時代は通るのが難しかった箱根関所だけど、今は誰でも素通りすることができるようになってる。残念ながら、令和6年、2024年10月時点で、箱根関所跡は復元施設の再整備工事をしてた。この工事は、令和7年、2025年3月11日までだから、関所跡が目的なら、終わってから来た方がいいと思う。工事してるのを知らずに来たけど、目的は箱根宿だから、まあいいかな。箱根関所跡は、また別の機会に見に来てもいいですしね。普通の箱根観光も計画してるからね。箱根関所には、いくつかの施設があったみたい。今回のシリーズとは少しずれるから、解説はしないで、見るだけにしようと思う。ちなみに、建物の中を見ることもできるけど、今回は宿場が目的だから、素通りするつもりだった。令和6年、2024年11月時点で、箱根関所資料館共通券は、大人500円、小学生250円。開館時間は、3月1日から11月30日が、午前9時から午後5時、12月1日から2月末日が、午前9時から午後4時30分。入場は閉館時間の30分前までで、標準観覧時間は約45分らしい。この門が、箱根関所の京都側の門。
関所の中は、意外と狭いって印象。江戸川、日本橋側の門が江戸口御門で、京都側の門が京口御門。京口御門も高麗門で、高さは 6.1 メートルだったみたい。これで箱根関所を通過できたから、本格的に箱根宿巡りが始まる。思ったより時間がかかってしまって、宿場巡りを期待して見てた人が脱落してそうな気がする。ここまで見てくれた方には、感謝しかありません。そう言いながら、ここで芦ノ湖と、芦ノ湖畔から見える箱根関所を見てみる。ちょうど海賊船が入港してくるところだった。あの船の奥に、箱根関所跡が見える。位置的には、見えてるのは京口御門かな？ということで、宿場巡りに戻る。箱根関所跡の京都側にも、箱根関所周辺散策図がある。箱根関所跡バス停で降りて、箱根宿巡りをするなら、これを確認してからの方がいいと思う。このすぐ近くに、最初に見た箱根関所の看板がある。次は、考察場跡。箱根関所を出て、旧東海道が右に曲がるところに考察場があった。箱根関所の看板がある交差点のすぐ向こう側が、箱根宿の考察場があった場所。おそらく、カーブミラーがあるあたりに、考察場があった。箱根宿は、関所以外の宿場関係の場所とかに、人か解説とかが設置されてないみたい。だから、箱根関所周辺散策図が唯一の手がかりになる。この辺に考察場があったはずだけど、それを示すようなものは何もない。考察場は、掟やハットを掲げておくところ。考察場は、さっき関所跡のところで見たご偵察場みたいな感じ。そこの解説にも、考察が出てきてた。この動画のスタート地点、箱根関所跡バス停を過ぎて、京都方面に向かう。この通りが旧東海道。箱根宿は、調べても情報がほとんど出てこなかった。このシリーズは、その宿場の本陣とかを深掘りしてたけど、箱根宿は深掘りするには難しすぎる状況。情報がないことと、ある事情により、箱根宿の動画は、少し構成を変えることにする。散策図で見たように、箱根宿は、新町、小田原町、三島町、足川町、荒谷町で構成されてた。スクッチ、これを聞いて、気になることはない？そうですね、小田原町と三島町が気になります。小田原は箱根宿の江戸川、日本橋側の宿場で、三島は箱根宿の京都側の宿場ですよね？そう、そこが重要なところ。箱根宿が成立した年代は確定してないみたいだけど、宿駅天満制が始まった時に、箱根宿はなかった。宿駅天満制は後で解説する。箱根宿を新設する時に、小田原と三島から50個ずつを移転させたらしい。小田原の人が移り住んだのが、小田原町。次は、小田原町にあった問屋場跡、本陣跡。小田原町には、問屋場が1軒、本陣が4軒あった。小田原町の問屋場があったと思われる場所は、令和6年、2024年10月時点で、釣り具屋さん、山木がある。その向かいには、旅物語館っていうお土産物屋さんがある。問屋場は、大名などの荷物運搬、幕府公用の書状等の通信、大名行列の宿泊の手配などを担ってた。さっき後回しにした宿駅天満制について説明しようと思う。慶長6年、1601年に宿駅天満制が始まって、東海道の宿場も整備された。宿駅は街道沿いの集落で、旅人を止めたり、荷物を運ぶための人や馬を集めておいたりした宿場のこと。天満は、幕府の公用のために宿駅で乗り継ぐ馬のこと。新編相模の国不土紀行には、元和4年、1618年に、箱根山越えのために宿場を新設したと書かれてるらしい。箱根宿について伝わってる話によると、幕府は別の場所に宿場を作ろうとしたみたい。幕府は、今の元箱根に宿場を作ろうとしたけど、それができなかった。そこで、芦ノ湖畔の原野に宿場を作り、それが箱根宿となった。
箱根宿ができたことで、以前の箱根が元箱根と呼ばれるようになったらしい。令和6年、2024年10月時点で、箱根ホテルがあるところに、本陣があった。本陣は、幕府公用人や大名などが泊まる宿のことで、一般客は泊まることができなかった。この本陣は、川田角右衛門本陣、読み方不明。箱根関所が設置されたのは、元和5年、1619年。箱根宿ができたのが元和4年、1618年と言われてるから、その翌年に箱根関所ができたことになる。箱根宿を新設するにあたって、箱根関所も設置したってことなのかもしれない。元箱根には関所を設置できなかったから、新たに宿場を作る必要があったという可能性もありそうですね。調べてみたけど、詳しい理由はわからなかった。でも、江戸時代より前、鎌倉時代には、箱根に関所があったって情報を見つけた。箱根町バス停付近にも、本陣があった。令和6年、2024年10月時点で、本陣跡と思われる場所には、ビストロってお店がある。ここの本陣は、小政五右衛門本陣、読み方不明。そして、道路の反対側、京都方面に向かって左側にも本陣があった。位置的には、箱根町郵便局の江戸川、日本橋側で、今見てきた2軒の本陣の間の向かいあたり。この本陣の読み方もわからない。それっぽく読むのも難しいから、人工音声が読んだままにしておく。また原谷伊左衛門本陣。本陣の名前は情報が少なくて、正しいかどうかの検証ができてないのが残念なところ。間違ってる可能性もあると思った方がいいと思う。いつもは複数の情報で確認してるけど、箱根宿は情報が少なすぎて、確かめられない。情報源が同じ漢字のものもありますよね。よくわからないまま書いてるだろうなっていうのもあるよね。東茶屋街の動画に出てきた菅原神社は、そんな感じで、困りました。令和6年、2024年10月時点で、駐車場になってるこの辺りも、本陣跡。ここは、石内太郎左衛門本陣。本陣が近くにあったんですね。京都方面に向かって右側の本陣は、3軒が並んで立ってたらしい。これが、動画の構成を変えたもう一つの理由。情報が少ない上に、重要な施設がまとまってたから、小田原町としてまとめた方がわかりやすいと思った。これは僕の感覚なので、見てくれた方の意見を聞いてみたい。補足情報とか、間違いの指摘とかも含めて、気軽にコメントしてください。次は、三島町の本陣跡、脇本陣跡、問屋場跡。三島町には、本陣が2軒、脇本陣が1軒、問屋場が1軒あった。小田原町から三島町に入ってすぐ、京都方面に向かって右側に、三島町の本陣があった。令和6年、2024年10月時点で、本陣跡は、本陣茶屋、ほとり屋になってる。ここの本陣は、天の平左衛門本陣、読み方不明。小田原町と三島町の境目は、このバス停のあたりらしい。そして、本陣茶屋、ほとり屋の向かいに、脇本陣があった。令和6年、2024年10月時点で、脇本陣跡は小田原警察署箱根駐在所になってる。脇は、予備って意味で、本陣が使えない時の予備が、脇本陣。この脇本陣は、白井三郎左衛門脇本陣、読み方不明。小田原町の本陣は近くに立ってたけど、三島町の本陣は少し離れてた。箱根関所南交差点を通過。令和6年、2024年10月時点で、バス専用臨時駐車場になってる場所に、本陣があった。この本陣は、天の又左衛門本陣。読み方は、間違ってないはず。そして、その向かい側が、三島町の問屋場跡。三島町の問屋場跡は、令和6年、2024年10月時点で、三和建設株式会社になってる。箱根宿には、問屋場が2軒あったけど、どう役割分担してたかは不明。他の宿場だと、何日交代とか決まってたから、箱根宿も同じようになってた可能性がある。でも、箱根宿は、他の宿場とは違う特徴があったから、他の宿場とは違ってた可能性もありそうな気がする。
ちょっと話は変わるけど、この先に箱根宿の本陣、脇本陣、といえば、考察場とかはない。見る場所は上方見附跡が残ってるだけだけど、ここから上方見附跡までは、少し距離がある。道も上り坂になって、山道が近づいてる気配がありますね。江戸時代当時はどうだったかわからないけど、山道らしい山道は、まだ始まらない。あれ？足元に何かが？さりげなく、旧東海道を示す案内があった。ここの交差点で右斜めに分かれてる道が、旧東海道。交差点名がないところだから分かりにくいけど、足元を確認しながら歩けば、間違えないと思う。ここから旧道って雰囲気。この道を進んだ先に、箱根宿の上方見附跡がある。さっきの話に戻るけど、箱根宿には、他の宿場にはない特徴があった。何度も出てきてる小田原町と三島町。それらは単なる地名ではなかった。小田原町は小田原藩領分で、三島町は三島代官所が管轄してたらしい。箱根宿は、二人の領主を持つという特殊な宿場だった。そういう支配形態の宿場は、東海道53次の中では、箱根宿だけとのこと。このような事情を考えると、問屋場の役割分担が、他の宿場と違ってもおかしくない気がする。次は、上方見附跡。本陣とかがあった場所から、離れたところにある。上方見附跡も、それを示すものは何もない。この足川橋が、箱根宿の京都側の出入り口だったって情報があった。それをすっかり忘れて、通り過ぎてしまう。何かの解説があるから期待したけど、上方見附跡については、何も書いてなかった。この道しるべたちも、上方見附跡については沈黙を守ってた。はっきりした場所はわからないけど、この辺に箱根宿の京都側の出入り口、上方見附があったらしい。そして、旧東海道はこっちじゃなくて、まっすぐ進んだ山道って感じの道。江戸時代には、右に行く道はなかったのかもしれない。ここは入っても大丈夫なところなんですか？侵入禁止とかは書いてなかったから、大丈夫なはず。しかも、この先が国指定史跡の箱根旧街道。杉並木と石畳、足川の石仏群があるらしい。これが足川の石仏群かな。この石仏群は、足川集落内の駒形神社境内にあったもので、それらをここに移したと言われてるとのこと。ここに、史跡、箱根旧街道の石碑がある。読みにくくなってるけど、ちゃんと見れば読めるはず。この先の山道、旧東海道は石畳になってる。この石畳があるから、国史跡に指定されたってことだと思う。この先で、足元に案内があったところで分かれた、国道1号線と交差するから、そこまで行ってみる。この石畳の山道を登った先で、次の三島宿に行けるバスに乗ることができる。長いから、20倍速でお送りします。まだ国道1号線が見えない。ここまで来たら戻るわけにもいかない。この上の道が、国道1号線。旧東海道が途中で途切れると思ってたけど、国道1号線の下を通る形になってた。とりあえず、このトンネルを通り抜けてみる。向こう側が見えてなかったら、入りたくない感じですね。見えてても、迷ったけどね。旧東海道のこの場所は、国道1号線の下をくぐるために、勾配をなくした感じもするけど、どうなんだろう？どちらにしても、旧東海道が分断されないで、
ちゃんと繋がってるのはありがたいですよね。線路で分断されてる戸塚宿とかもあるからね。余談だけど、ここから戻る途中に、この石畳を登ってくる人とすれ違った。話はしなかったけど、旧東海道を歩いてる人かもしれない。登山だとすれ違った人と挨拶するって聞いたことがあるけど、その人にも挨拶されたから、挨拶を返した。ちゃんと山登りする感じの服装でしたよね。箱根八里を歩くなら、装備を整える必要があると思った。僕たちは山に入るような服装じゃなかったから、そのすれ違った人は、不思議に思ったかもしれない。ここが国道1号線。今くぐってきた橋は、富士見橋みたいだけど、富士山は見えないような気がする場所。旧東海道の箱根宿方面を向いて右側に、バス停がある。バス停の名前は、お堂前。ここから三島駅行きのバスに乗れる。時刻表の撮影を忘れたから調べてみたら、1時間に1本しかバスがなかった。ここで長くバスを待ちたくなければ、バスの時間に合わせて来た方がいいと思う。箱根旧街道の石碑から富士見橋まで、撮影しながら5分ちょっとかかったみたい。箱根宿の上方見附跡あたりまで戻ってきた。石畳を歩かないなら、旧東海道を戻る。箱根宿からだと、次の三島宿にはバスで行く。さっきのお堂前バス停からでも、同じバスに乗ることになる。足元に案内がある交差点まで戻ってきた。ここから旧東海道を少し戻る。小田原宿の動画でも言ったけど、小田原宿、箱根宿、三島宿はバスで移動できる。うまく時間を合わせて、連続で行くのも面白いかもしれない。次の三島宿へは、足川入口バス停からバスに乗る。伊豆箱根バスは熱海駅行きで、三島宿には行けないから注意が必要。三島宿へは、東海バスに乗って、新町橋バス停で下車。足川入口バス停の次が、さっきのお堂前バス停。足川入口バス停から新町橋バス停までは、約35分。新町橋バス停のすぐ近くに、三島宿の江戸型見附跡がある。ということで、東海道53次の宿場巡りシリーズ、箱根宿はこれで終わり。次の三島宿の動画も見てくれると嬉しいです。それでは、また別の地でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価で、僕たちの旅を応援してくれると嬉しいです。